ちょ、あた、嬉しいかな。嬉しいよ、多分。もう一回して。いて、プーレって、ダイヤモンドって、嬉しいって。嬉しいって。ほんと。今日赤と一緒にどこ行くの？アンパンマンとこ行くと。ほんと。一本橋こうちょこちょ、あたいてぶねて、ダイヤモンドって、こちこちこち。嬉しいって。嬉しいって。くすぐったいって。ほんと。このままでも、赤が。赤が前がつよね。うん。一本橋こちょこちょ、あたいてぶねて、ヘマンチブボンが。マンバチコチコチ、たたいてぶねて、ヘマンチコチコチコチ。嬉しいって。ほんと、よかったね。